デートのあのシーカー日産で優勝した時もキーヒヒー映画のスクリーンで眺めるねフィーン、いや、ほんとなよくタイヤ持ちますね。いや、それがね、うん、こうすり鉢じゃないんだよ、真っ平らなものをこうなってるわけよ。いや、だからベターってあれして、あの、なんていうの、その追い越すのに遅い車がセンター走ってるでしょ、はい、3車線ある、アウト行くのをううっと戻しちゃうのよ、最初怖くて、うんうん、もしも上に来たら俺クラッシュしちゃうから絶対来ないんだよね。それ分かるのにだいぶかかった。うーん、そうですね、うん、だって走ったことないですもんね。走ったことないから、うん、こんな怖いレースよくインディーなんかアホだなと思って。本当ですよね。いや、あれは、ね、あれは俺チャンスシートがあっても多分やんなかったと思う。